この34列車は、北野鉄道のベテラン運転士の運転である。今日は確定を運転している。だが、いつもこの運転士は、特急運用である。大丈夫だろうか？誤って駅を通過、お客様に迷惑だ。信号を無視した、ATS は故障しているようだ。前に電車が、運転士もこれには気づいたようだ。止まれたようだ。